皆さん、おはようございます。お目覚めいかがですか？今日もがっつり覚えていきましょう。では今日の擬声語、擬態語は、熱せられたものが弾けたり火花が散る音。韓国語ではこのように表現をします。タダクタダク、タタク、タタク、タダクタダク。では例文を聞いてみましょう。불꽃이타닥타닥타는소리를들으면서잠이들었어요。불꽃이타닥타닥타는소리를들으면서잠이들었어요。火花がパチパチ燃え上がる音を聞きながら眠りました。このような表現でしたね。今日暖炉の前で眠ることがあったら、この言葉を思い出してくださいね。では今日も良い一日を。ファイティーン。